シンジン、ワイワイマージャン、愉快な残友たち、24枠目。和骨です。はい、10万石さんいらっしゃい。キャラさんいらっしゃい。ザコ。森さんが1万3位いらっしゃい。梅子の野郎。梅子の野郎。和骨マージャン、今日こそ千人に活動。黒金さんいらっしゃい。まず、クメさんをなんとかアイテムなしで抜けたいんですね。先週はアイテム使ってやっと抜けましたけど。パイセンさん、ヨシベイさんいらっしゃい。あ、ミトコノ君お疲れさんですね。ミトコノ君は素晴らしい。はい、ヨシベイさんいらっしゃい。アキエネなんだっけ、アキエネなんだっけ、アキエネウフラソウジさん、サンジさんいらっしゃい。アシエツサ、エイクのですね、エイクの、はい、司会者森さんが一番さん、ありがとうございます。サンジさんいらっしゃい。ラストバトル、はい、和骨です。スーダさんいらっしゃい。なんだなんだな、へが出る男。天然この野郎。よし、天然この野郎。天人制の前にアイテム買わせないというのは卑怯だよね。他の対戦相手の前にはアイテム買わせて、自分と対戦する際はアイテム使わせないんだから。アイテム買わせないんだからね。まったく、持ち込むしかないからね、そのまま。天人目。腹立つぜ。千人の野郎。スーさんいらっしゃい。モズコさん、おじさんが出たです。和骨です。本当に愉快ですか。どうやさんいらっしゃい。まあちょっとね、はい、まあ仲、あの愉快は愉快です。おじさんが出たです。不愉快ですね。不愉快な仲間です。お、はったまた、よし、たまんだけど、あ、電車になってる、あ、全然。愉快ちゃうやん。愉快、愉快じゃないね。おいしい。クメさんはクメさんですぐ落ちないけど、わらくカードぐらいは使ってもいいだろう。どうせこれ当たんないだろうから。よし。そう、嘘つくじゃないかね。お、やった、やったぜ。パイセンさんがりです。お、割とよかった。リスもタイヤを履いてドラに。ラックスさんのオーラ力から勝ちましたね。オーラ力が勝ちましたね。オーラ力が妙見さんでした。これはシエリさんじゃ、いやー油断できないね。油断はできませんよ。油断は、油断はできない男が。でも、インチキ上がりするからな。男がうなる。これどうしようか。ドラドラだな、これ。ドラドラだ。ドラを、ドラを大切にしよう。早めに。
まあ、うわー、あ、また、セーフ。これぐらいだれ、これぐらいだれ。やっぱりな、やっぱりな。まあまあまあいいよ、これで飛ばさないでしょ。これぐらいならセーフ。小さくて助かった、小さくて助かった。困ってないだろう、困ってないですよね、これ絶対。困ってないよね。クメさん平気で今の上がり方でチンエッチとかしてきそうで怖い。そうなんだね、クメさんは本当に。マコツンです。ちゃん友達が大暴れ。赤と大分されちゃい。ワコックス、クメの野郎。クメの野郎、農協牛人されちゃい。コギン、この野郎、この野郎。お、3色になった。3、4、5、3、4、5、3、4、5で3色で、え、待って、は、3、4、5で、は、これで6で、高さにしよう。これは綺麗。いやー、綺麗だ。おー、よし、リーチ単4ピンフイペコ3色きたー。おー、よーし、それではもう明日会わない。オッケー、きたー、よし、じゃあジジイを叩くぞ。あとはジジイを、ジジイだ。チャンスですね、チャンスですね。アイテム持ってる。ご苦労でしたな。では、あ、親じゃない、親じゃないからまだ使わない。親の時に使おう。農協牛人さんです。あ、もう役できてる、役できてる、ありがとうございます。親の時使おう、親の時使おうね。お、やった、ちょっと感謝、感謝。お、いいですね。なんなん、終わらないな。え、シャーで？あー、シャーでなるって思わんで。うわー、いやー、あー、使った方がよかったかな、もう。どうしようかな、でも親、親になっとかないとな。威力が半減しようからな。ゲームバナルより使った方がいいか。とりあえずなんか6767あるからいいか。はい、楽しみながらいいや。
もう食い傷んで上がろう。よし、親になるのだ、親に。よしよしよし、バーソーさんいらっしゃい。あー、うわー、やばい、イガさんがあれです。ジーコの野郎、梅さんはね、一発で超えたんですよ。ただここがちょっとね、超えないと、とにかく親に回らないと。親に回りたい。もう同じ振りか。あー、いいペコなったな。6、7、取っとけよかった。くそー。あー、リーチだ、いかん。うわー、うわー、いかん。過去ラックスこの辺に買ったのすごすぎるだろう。すごいな。もう使うしかないもん。ドラハイお守りの酔いが回る。一個しかないじゃんドラ。ちょっとなんだよこれ。一個しかないよ。1個だけだってよ。ドラハイお守りなんだよこれ。なんだこのお守り。よい、回らない全然これじゃ。かけた方がよかったね。いやあ、もう5揃ってる。4455。あ、いっぺこなってる。234。あ、ハッタマンじゃん。うわー、3層で終わりだ。いやー、いかん、こっちはまだまだ。うわー、酸素来てる。うわー酸素来た。うわー、いい、取っとこ取っとこ。ひどすぎる、わら。いやー、うわー酸素2個来た。うわー、でもいいや、これで酸素に握っとけばいいや、握っとけばね。あー、危ない危ない。うわー来た来た、張った張ったこれ違った、7層は出てこないな。あった。6層来ないかな。6層、ドラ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 3。3層は全部握ってるから、もう相手はもうないね。もうない、ではもうない。あとは6層が来るのを待つのみ。
心配を引かせる能力とかありそうですね。ここでリーチかけてきた。うわーうわー、久米さんで悪あきカード使ったからな。うわー、おまもり消してた。おなーい。234で。あとは平手。稲妻リーチがあるんでね。稲妻リーチは残ってる。稲妻リーチだけですね、頼みの綱はね。稲妻リーチ。あれ？うわーい。うわー、わったなんで、せっかく久米さんに一発で勝ったのに。久米さんと仙人がセットなんです。そうなんですよ。久米仙人、両方抜かないとダメなんですよ。飛びます飛びます。うわー、また上品に戻った。くっそー、最悪だわー。声だけしたかったっていう声があっても仕方なし。ほんとこのジジイ、この野郎、この野郎。久米仙人、笑。また久米を抜かないといけない。せっかくアイテムなしで、まあ悪ガキは使ったけど抜けたのにな。まあ、アイテム本日のアキエ姉さん2回目。ドラお守りじゃなくて他のお守りが欲しいね。お守りの、お守りのいいお守りないですかね、これ。稲妻リーチが一番いい。薬杯か。この上がりパイがどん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 来るね、これ本当にチキシロメ。6、7、2、3、4、2、3、6、7、6、7。お、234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 、嫌になり、なりそうだね、本当に。あら、はい、へんが出るだらだら、へんが出る。電源切らないとパッ、あれかな、変わらないかな。だらだら、へんが出る。まだまだ変が出る男は。お、三式お守りいいじゃないですか。だだら変が出る男の匂い。お、いいじゃないですか。あ、でも役になったじゃん。今回、私も嫌だ。まあいいや。あんこになった、あんこになった。今日のロードストーン
見れてませんでしたが、エアコンが綺麗になりました。あ、エアコンが綺麗になったのはいいんじゃないですかね。お、やったやった、あ、引いてきた、いいですね。あ、もうあったまんだ。カビだらけでしたよ。あったまんですね。カビだらけでしたか。9がどうなのか。うちも多分なんかカビだらけじゃないですかね。見てはないんですけど。そうですね。6かけた。クソ、リーチかけとけよかった。開けたら幼虫の繭がいくつもあったのは驚いたもんだ。幼虫の繭があった。梅原さんでしょ。何の幼虫だったんですかそれ。なんかよくわからない。中なんかだろうか。どっから入ったのか。どっから入ってどっから、ね、エアコンの中によくあの。風が来る中よくあの見ましたね。見つけましたね、本当にね。すごい根性だね。何個になってるかな。やはりシューガードは必要。シューガードが。部屋の照明の中に入り込む小さい虫らもどうやって潜り込むやら。あ、そうそう、あ、入ってますね。蛍光灯の中とかのね、中が蛍光管の中とか、あのカバーの中とかね、照明の入ってますね。ほんと掃除したらね、カバー溶けて死骸がいっぱいありますもんね。ああ、なんかやっぱり。換気用の吸気口にストッキング状のものを虫除けにかぶせたら部屋の中の虫が適面に減りました。あ、吸気口にね、外側のですかね、あの、うん、うわー、どうしようかな。コンビニの軒先にある青い害虫撃退ライト欲しいです。あ、あれ害虫撃退ライトなんですね。あれ、あ、じゃあいいですね、あれね。デッドオブザブレインの研究所にあったっけ。あれあれ害虫撃退ライトですか。あの虫が突攻してバチバチなるからビビる。ああ、どこだか。触ろうとして危ないわよって言われてた気がする。ああ、そういえばなんかありましたね。
お時間どうしましょう。あ、お時間延長しましょう。今日は栄冠が早く終わってるんで、結構時間に余裕があるはず。余裕があるはずね。1月からです。ドムです。そうですね。でもそれつけたら余計に中寄ってきて死体だらけになりませんか。それはあのあっちの世界ではね。手持ちランプに、そんな誘導、リーチパッドラ、誘導行為ができるんですね。もうなんか、いいペーコーになってる、なってない。猫じゃらしなんでしょ。あ、1ドラだったね。あー、6だ。5が。あ、6来た。6が来て、5ピン8ピンだ。5ピン8ピン。なんだよ。やれも。梅さんね、黙るから、黙ってもう張ってるからもう向かってくんだよね。わあ、泣きが。ダマテンだから、ダマテン野郎だから、もういっぺーこう。ダマテンは許せない。なんだよ、クマちゃんは。
いいよ。じゃないですか、これは。結構いい。いっぱいな気がするけど。どうもヤビじゃないのか。1あんこ、2あんこ。守りたくないこの笑顔。守りたくないこのクメの笑顔。守りたくないぜ。オーラスだからこっちが安い手でも上がれば勝ちと信じたいのに、なかなか上がれないんだよねこれがね。不安なんですよね。ハットマンだ。気づけばもう2ヶ月半もすれば年末ですね。そうですね。フリテン。あー、フリテンだ。うわー最悪。積もればいい。積もらないね。はい。あ、積もったー。積もったー。やったこれは大きい。よし、じゃあ、やったパチパチパチ。よーし、あれです。今日はいいんじゃない、今日いいんじゃない、フリテンで積もるとは。よーし、ジリー勝負だ。よし、打倒仙人。よーし、二度目の、今日二度目の対戦。うわー、また子供だ。でもか、もう買おう。さっきは惜しんで結局上がれないまま終わっちゃったから。三式お守りの酔いが回る。あ、もうはもう張ってる。オッケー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 。5、6、7、5。もうはもうもうもうあれだな、もう張ってるじゃん。しかも張ってる、張ってるよ。もう張ってる、張ってる。流れきてる、流れきてますね。これはもう使わないで。ジーフォーチャンス待ってる。あそこは稲妻リーチ。1枚なく2メートル。よし、さあここから、ここからだ。またポケちゃんおらんはずだ。まずはアドバンテージ、逃げるぞ。アドバンテージ。まだパイ交換権残ってるね。パイ交換。南北はいらないか。88頭になってるか。233にはいらないか。チーム変えるか。投資目が使う。振り込まないよ。出ないでもね。4、5、6、7、8、9。お、6、7、8。5、6。6、7、8でいいか。まあ5、6、7、5、5。
何やってる ?1、1、2、3。まあ揃ってないですね。南側なんか揃ってる。もう役ついてる。お、三眼光になった。貼ってる ?3、3、あ、もう貼ってるわ。なんだ、貼ったま。3P、3P の1P、4P?4P だったらドルだ。4P だったらドルだね。よしよし。あ、違う。1P、1P、4P。4でもいい。2P、4P。1P、2P、4P。あ !2P 来た。一発でも一発これは大きい。レジバッツボードラー惜しい。ああ、1400点残った。わしとしたことが。もうアイテムは。アイテムは。あ、わらわらきカードが残ってるっけ。わらわらきカードが残ってる。この死に損ないのジンサー。この死にだけトンナンシャペーペードラか。この1400か、どうなるか。1400だ、普通に逆転されるからだ。怖いんだよな。5、6。うわー、これ。6、7、8、9じゃないか。このジジも絶対聞こえてるからな。あ、チュンチュン来た。チュンチュン。お、6、7。6、7。1P あんこで、あんこじゃねえ。頭でいくか。あ、シャア。まあ、シャワーは後で捨てるときに入れるかもしれないし。チューンが来ることで、なんか、カウンさん。カウンさんか。違うのが来るな、最後か。あ、9があんこになってるじゃん。しかも 9? ビームとイペコ、まだ安い安い。うわ、これも定めというものじゃ。いいいい、安かい。あれくらいならもう OKOK。ドラガール、ドラがありますね。こっちも安手でオーラスに持ち込んで運を天に任せるか。しかないですね。このジジイとの腐れ縁も今日で終わりにしたい。今日で終わりにしたい。来ると見て。来ると見。あ、トイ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 になったな、これもう無理だけど。234だ。よしよし、234。うちもいいな。6は危ないな。スーケーベイの資格代表者会議さんがあれです。よっしゃよっしゃ、役が来た、役が来ました。ハッタマン、ハッタマン、あと1と4でいいですかね。
あーあ、来た、やった、やったー、ヤクワイトドラー、ドラもついた、よしよし、よあ、700点あと700 700点、オーラス上がれば勝ちだ、700、わらわら、まだ息してやがる、まだ息してる、わら、上がらせてお願いします、オーラスだ、上がれば勝ち、負けても逆転なければ勝ち、上がるか3倍万までなら上がられても勝ちですよ、お願いします、できればね、上がって上がってドボンにして勝ちたいところではありますね、ドボンにして勝ちたいところ、24000点直撃でなければ勝ち、自分が脳天でも終了ですか、脳天でも終了ですね、確か、まあ、脳天になることないと思いますけどね、あの必ずじいさんじいさんほぼ上がるからね、途中でじいさん多分上がじいさんとやって逃げ切れたことない気がする、ラックスさんが脳天なら流れますよ、私が脳でそこまで行くかな、そこまでになんかもう、ただじじいはクプだから最後まで信用できない、56、あ、いいですね、いいですね、頭、怖いな、あ、でもお願いします、第三弦以外なら勝てる、お、よし、勝ったー、はっきり言って悔しい、いやーよかったー、長い戦いがまあ負けてかあれだけど、まあいいや、さあ勝った、ありがとうございます、やったー、転がりさん、ありがとうございます、グッズリできる、バミントンさん、ありがとうございます、ありがとうございます、いやーよかった、勝ったけど純正ちゃんととか恐ろしい、ありがとうございます、パチパチパチ、ありがとうございます、麻雀仙人に勝った、もう久米さん見なくていいぞ、ワイワイ麻雀の全員に勝った、成し遂げたぜ、成し遂げた、成し遂げた、よし、なかなか強運の持ち主じゃの、全クリですかね、全クリですね、わしも年かの、最後で何枠やってたかな、4週ぐらいやってましたかね、だから4枠、まあ延長入ってるから4枠以上結局か続かなかったけど、スタッフロールとかなかったんですよね、勝利、でんるんてるんてるん、いやーいやー大変だった、頭つかない、よかった、頭つかなくてよかったありやす、最終戦手前が久米さんじゃなくて科学者だったらもっとハードルが上がってたかもと思うと恐ろしい、ああどっちに、まあ、久米、最終戦は久米さん1000人の連チャンにするか、科学者1000人の連チャンにするかですね、いやー切りつけられてよかった、さあというわけで、来週の案件にしましょうか、久米さんってあんまり高めあるけど科学者は変に強いイメージ、まあどっちかアイテムで倒してですね、そうなんですよね、2連戦がちょっと厳しかった、さあ日曜麻雀枠
アンケコーナーのお時間です。言い抜けでございます。わいわいばあちゃんが今日終わりましたんで、お礼に、車線を引きまして、はい、でねんでねん、1枠でいけるのはこと、でんれでんれでんれでんでんれでん、これ書いてあるぞね。ありますけど、続きますか。続きに続かないですね。続編もないですね。と言って強いのが6戦連続勝たなきゃいけないのがありました。6戦連続ですか。昔はね、セーブなしで、ね、連戦とかありましたからね。きつい。あれ、リアルマージャンスペシャルでどんなやつだっけ。これだ、まあ、1枠でできるのはこれぐらいですかね、うん、多分これぐらいでしょう。はい、1枠目、麻雀をしながら探偵もしちゃうという男が、女子高生誘拐事件の謎を探る雀偵物語。2枠目、あのミキとカスミとショウコが、PC エンジンにも登場だ、スーパーリアルマージャンスペシャル。3枠目、マージャン好きなお医者さんになって、病院内での問題を解決しちゃうぞ、マージャンクリニックスペシャル。4枠目、ハワイで逃げた彼女を追いかけて、ハワイのビーチでマージャンをしちゃうぞ、マージャンオンザビーチ。5枠目、3人の、女子高生と、高校生活をマージャンで楽しんじゃう、マージャンレモンエンジェル、エンジェル。マージャン国はちょっと時間かかりますからね、あれはね、日曜の、午前の枠ですね、あれはね、あれとか、何ですか、リアルマージャンの普通のやつはね、脱衣マージャンのやつはね。6枠目、君は聖戦士となって、ジャンタクの騎士となれるのか、聖戦士伝承ジャンタクの騎士。7枠目、日仏が独自に送る野球拳の定義、セクシーアイドルマージャン野球拳の歌。はい、この7本です。あと、まあ、あとのマージャンはちょっとこの枠ではちょっと長いんで、 RPG モードとかあるやつがあるやつかね、まあちょっともいいかな。はい、この7本でございます。まあじゃあまだまだね、まだまだこれに出てないのもありますね。はい、たっぷりありますんで。それではジングルが鳴り終わりましたら発表です。すごい、すべてマージャンとの関連性が感じられない。引っ叩きたい後頭部ですね。保育園の近くで短い時間ないな。ないな。はい、来週の日曜麻雀枠、こちらです。
同率？うん、2-7。あ、2-7ですね。じゃあ同率決勝野球拳の歌と決戦投票ですね。ストリアブス野球拳決戦投票でございます。他の方々はお帰りください。はい、みんな入りましたね。よかった。意外とレモンゲンジルは人気なかった。はい、野球拳の歌は、移動してください。1枠目に。はい、あくまで2抜けでございます。もう一回2抜けでございます。はい、もう一度いきます。ゴー。はい、来週の日曜麻雀枠こちら。まあ、野球拳の歌は麻雀しない時もありますけども、はい、はい、リアル麻雀スペシャルです。パチパチパチ、忍者の忍者、はい、金さんの勝負でスーパーリアル麻雀スペシャルをお送りしました。前回はね、かなり古いんですよね、スーパーリアルマージャンスペシャル。昼間やりましたからね、確か。まだ役を知らない時でしたからね。3つ揃えて、頭作って上がりのリーチかけてね。泣いての上がり方を知らない時だったんで。まあ、役割は教えてもらった気がするけど、そこで。じゃあ次回のクリア枠は余裕ですね。野球するならシェアさんぜ。前回な、何枠かかってんだっけ。前回は、26枠かかってる26枠もかかってたっけ。はい、かなりかかってるんで、まあ、これを、これ以下を目標にしたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。そしてワイワイ麻雀はフォーエバー。ありがとう麻雀仙人、さようなら麻雀仙人。カエル君は出ないんで大丈夫。はい、オズでした。ご視聴ありがとうございました。おやすみなさい。はい、フォーエバーマージャン戦人。おやすみなさい。ありがとうございます。はい、おつです。おつでした。おつです。おつでした。バックル回とこ。はい、おつでした。もう全然進みませんね。はい。ランボタン、ワンボタン、ツーボタン、方向キー。すべて進みませんね。はい、おつでした。おやすみ、ワイワイマージャンフォーエバーでーす。いやー、クリアできてよかった。はい、おでした。おやすみなさい。もう 3週4週ぐらい届こんでたからはい、おやすみなさい。